落語、マクラーレンのまくりがすごい。マクラーレン、マイアミ GP スプリントで1、2。今日の話はこれです。ノリスがポールから完勝。ピアストリが2位。ルクレールを抑え切って、マクラーレンが今季初勝利を1、2で決めた。昨年のように、ここからシーズンをまくれるのか、アップグレードは本物なのか。その辺は、この後師匠の解説で話します。F1 というものは、速い車が勝つ。これは当たり前でございます。ところが、速い車を作るまでが大変だ。風洞だ、シミュレーションだ、アップグレードだ。しまいには、ドライバーより先に空気が疲れているんじゃないかと思うくらいでございます。師匠、マイアミのスプリント、マクラーレンが勝ちましたね。勝った。しかもノリスが1位、ピアストリが2位。見事なマクラーレン1、2だ。ノリスは強かったんですか？強かった。ポールからスタートして、第1コーナーで先頭を守って、そのまま19周を支配した。F1 公式も、ノリスがピアストリとルクレールを抑えて勝ったと伝えている。完勝ですね。完勝だ。ノリスが前で悠々、ピアストリが後ろで仕事。まるで老舗のうなぎ屋だ。親方が焼いて、若い衆が煙を守る。ピアストリはルクレールに迫られたんですよね。そうだ。終盤、ルクレールがピアストリに近づいた。だがピアストリは2位を守った。ここが大きい。1位だけなら勝利。1、2なら支配だ。マクラーレン、復活ですか？復活と言ったらいいだろう。F1 公式も、マクラーレンの大規模アップグレードが効果を発揮したと伝えている。ノリス自身も、チームのアップグレードが本当に助けになったと言っている。アップグレードって、そんなに効くんですか？効くときは効く。効かないときはただの高い飾りだ。今回は効いた。マクラーレンのアップグレードは車に羽をつけたというより、車がようやく羽の使い方を思い出したような感じだ。それで、メルセデスはどうでした？アントネンには速さは見せたが、トラックリミット違反で5秒ペナルティ。結果は6位に落ちた。ラッセルが4位、フェルスタッペンが5位だ。ロイターもアントネンニがペナルティで6位へ降格したと報じている。アントネンニもったいないですね。若いから勢いはある。だがトラックリミットは F1 界の敷居だ。超えたら怒られる。江戸の長屋ならダイヤが出てくる。F1 なら5秒が出てくる。フェルスタッペンとハミルトンもやり合ったんですか？フェルスタッペンとハミルトンが接触気味に争い、バッテリーの展開や順位の譲り合いも絡んだ。昔の因縁がマイアミの暑さで少し蒸し返されたようなもんだ。それで今回、マクラーレンは昨年みたいにシーズンを制覇できますか？そこが問題だ。スプリント1回でシーズン全部は決まらない。だが勝ち方が良かった。ノリスは支配した。ピアストリは2位を守った。アップグレードは効いた。これはただの偶然ではない。じゃあここからまくる可能性はある。メルセデス、フェラーリ、レッドブルも黙っていない。だがマクラーレンがここで一気に流れを変えたのは確かだ。マクラーレンのまくりですか？そうだ。競馬なら第4コーナーから外を回してきた。将棋なら集団で飛車がなった。寿司屋なら最後に大トロが出てきた。寿司屋でまくりって何ですか？知らねえ。勢いで言った。それで今回の話は、ノリスが勝ち、ピアストリが続き、マクラーレンがマイアミで1、2、アップグレードも効いて、昨年の強さを思い出した。マクラーレンのまくりがすごいってこった。お後がよろしいようで。ここから師匠のニュース解説です。師匠です。今日は、マイアミ GP スプリントで、マクラーレンが復活した意味、という話です。まず結果です。2026年、マイアミ GP のスプリントレースで、ランド・ノリスが優勝しました。ノリスはポールポジションからスタートし、19周のレースを支配しました。2位はチームメイトのオスカー・ピアストリ。3位はフェラーリのシャルル・ルクレール。F1 公式は、ノリスがピアストリ、ルクレールを抑えて勝利したと報じています。トップ8は、ノリス・ピアストリ、ルクレール・ラッセル、フェルスタッペン、アントネンニ・ハミルトン、ガスリーです。ピエール・ガスリーは、
8位で最後の1ポイントを獲得しました。ザレイスの結果整理でも、この順位が確認できます。今回のポイントは、マクラーレンが単に勝っただけではないことです。1位ノリス、2位ピアストリ。つまり1、2位です。スプリントとはいえ、これはチームとしての強さを示す結果です。特に大きいのは、マクラーレンがマイアミに大規模アップグレードを持ち込んでいたことです。F1 公式は、マクラーレンの大きなアップグレードが効果を発揮し、ノリスとピアストリの1、2位につながったと伝えています。ノリス自身も、チームが持ち込んだアップグレードが本当に助けになったと語っています。これは開幕から少し苦しんでいたマクラーレンにとって非常に大きい。単なるスプリント勝利ではなく、開発方向が正しいことを示す結果だからです。一方で、メルセデスには少し不安が出ました。キミ・アントネリは上位を走りましたが、トラックリミット違反で5秒ペナルティを受け、6位へ降格しました。ロイターもアントネリがペナルティで6位に落ちたことを伝えています。これにより、ラッセルが4位、フェルスタッペンが5位に上がりました。アントネリは若さと速さを見せていますが、トラックリミットのような細かいミスがタイトル争いでは効いてきます。ではマクラーレンは、ここから昨年のようにシーズンを制覇できるのか、現時点ではまだわかりません。スプリント1回で勢力図が完全に決まるわけではありません。ただし、今回の勝ち方には意味があります。第1に、ノリスがレースを支配したこと。第2にピアストリが2位を守り、チームとして1、2位を完成させたこと。第3に、アップグレードがすぐに結果へつながったこと。第4に、メルセデス、フェラーリ、レッドブルに対して、マクラーレンが明確な存在感を示したこと。これはシーズンの流れを変える可能性があります。もちろん本戦の予選と決勝がまだあります。メルセデスも、フェラーリも、レッドブルも必ず反撃してきます。しかしマクラーレンは少なくともマイアミで、先王者らしい形を取り戻しました。要点をまとめます。第1に、マイアミ GP スプリントでノリスが優勝し、ピアストリが2位に入った。第2に、マクラーレンは今季初勝利を1、2位で飾った。第3に、マクラーレンの大規模アップグレードが効果を発揮した。第4に、アントネリはトラックリミット違反で5秒ペナルティを受け、6位へ降格した。第5に、マクラーレンは昨年のようなシーズン支配へ向けて反撃の呪いを上げた。つまり、マクラーレンはマイアミで復活した。ノリスが勝ち、ピアストリが続き、アップグレードも効いた。ここからシーズンをまくれるかもしれない。マクラーレンのまくりがすごい。そういう話です。お後がよろしいようで。最後に高評価、チャンネル登録、LINE での拡散、お待ちしております。どうぞよろしくお願いします。